力知らずが我が拳の前に切り伏せがいい。どうだろう秀吉、まずは三成君についてきた若者だ。誰かを思い出さないか秀吉。どちらさん、シャーロット燃えちゃってるね。熱いわ、マジ熱いわ。マジ熱っ。柴殿、貴殿の物言い、この雪村いまいち下せん。問題ねえ、こんなとこでうちらが負けるわけやねえ。この雪村手加減などできませんゆえ。あー負けた。次だ、次、次は絶対負けねえ。水がこれでは先へ進めませぬ。お膳立ては整えたよ。さあ、君の思う通りに戦ってみせてくれ大谷君。秀吉にその手たらくを見せると。豊臣と武田、和平成立の鍵は主、我は数恨み。和平、その言葉の真意、貴殿の魂に問わせていただく。主がそばれば視界も限る。二度は招かぬ、そう決めた。おや、君もなかなかやるじゃないか。やりましたな。この調子で檻の水をどんどん抜きましょうぞ。貴様は大罪を犯した。私に卑劣を想起させた罪だ。まずは反りがしが行く。この者、やつの泣きどころを見極めよう。忍び使いが荒いぜ。半兵衛さん、秀吉様が居城の番犬となる許可を。いいよ、けれどくれぐれも吠えすぎなのよ。雪村、力の限り道を開く。お任せを。三成、お前の死を我は望まぬ。分かっているな。恥じることはない。剣の将来を着せばいいだけだ。貴殿の豊臣殿への熱き思い、この雪村感動いたし候。誰がこの男と私が似ているなどと。申し訳ございません。半兵衛様、豊臣の方は明るいぜ。なんでそれがわからねえんだ。まだだ、親方様の風鈴飾りはほど遠い。これ以上お堀の水を抜かせて何者か。その息だ。秀吉のためにしっかり働いてくれ。慌てなくていい、時間はまだあるさ。勇気の緩い絵を見た。でも見間違いであろう。になれるとは思わぬ。思わぬだ。熱く燃えたぎれ。忍び使いが荒いぜ。
てみせよう。武田が大将、真田源次郎、雪村が打ちて騒論。幾幕かの疲労は与えた。さあここまで。侵略すること木のごとく、親方様の教えなり。神風ってのがあんだ。それがあれよ。随分と勇ましいな。少しはできるようだ。覇王家だ。この悲劇だけで力が見上げてくる気がする。熱く燃えたぎれ。忍び使いが荒いぜ。ここから先は僕が直接君の力を試させてもらうよ。赤き虎の心見届けますでございまする。我が軍は勝利あるのみ。突撃せよ。ははは。一撃必殺、まさに効果は抜群ですな。いいさ、乱戦こそが戦の花ってやったろ。この城をここまで攻略するなんてやるじゃないか。でも剣でのせめぎ合いの実力はどうかな。何か聞きたそうな顔をしているね。王となるに非常さは不可欠であろうか。それとも元より非常なものだけが王となるのか。いや、よし。我らが夢必ず果たしてみせる。よくぞ我の前までたどり着いた。褒美だ。覇王の拳を受けるがよい。強者の意地を見せていただこう。親方様の教えを心に、己の風林火山を得る。天下一の強者になってみせますぞ。おや。